テックアウトポリシーくださいってあげないよ。売るけどね、もういらないから。あれはね、昨日なんか2、3件中古会社が来て見てって、一番高いとこで3000いくらだっけな。前つけてたよ。今日はなんかシャレでアストンマーティン買っちゃいました。はい。だから、くれっちゅったって無理だよ。テックアウトポリシーはあげないよ。あげないっていうか、あれはね、俺の中で失敗作なんだね。もうちょっとね、多分白はダメだったね。黒いポルシェの方があったと思うし、今ね、アメリカのね、クリエイティブビースポークっていうね、チューニング屋さんみたいな、日本でリバティーウォークみたいなのあるんだけど、そこが作ってるターボ S のテックアウトがあるんですよ。黒で赤いラインが。これはかっこいいですよ。でもね、ちょっと違うんだよね、普通のテックアウトと。あのね、フロントフェンダーのとこにも、穴が開いてって言って変だな。まあ開いててさ、かっこいいですよ。クリエイティブビスポークをインスタで見ると、多分最初に黒いポリシェが出てきます。あれ買おうか悩んでます。はい。車本当に全部売るんですか？あ、いらないもんだって、もう飽きちゃったんだよ。スーパーカー来たらハイパーカーに移動します。移動です。ハイパーカー何買いますか？これ教えないですよ。なんでかって言って、俺が言った値段が上がっちゃうんですよ、車の。そんくらい俺、車の業界に影響力があるからさ。これ言っちゃうと、その車上がっちゃうから、自分で買うのは高くなっちゃうだから言わないです。